準々決勝の今日の第2試合、1回の表の南北海道の熊大苫小牧高校が先制のチャンスを迎えています。先頭バッター桑原サードゴロ、その後2番沢井の三遊間のヒット、3番桑島の送りバントでバッターボックスに4番の原田、ボールカウントはこれで 2-3 となっています。2年連続4回目のこの夏の出場ですが、初めてベスト8まで来ました熊大苫小牧高校、先制のチャンス。ファウル、熊大苫小牧高校は2年連続の夏、主力メンバーのほとんどが昨年甲子園でプレーをしています。昨年は初戦で敗れました。今日の健康、中高年の膝の痛み4は21日の土曜日午後2時20分から放送、午後4時20分から放送します。どうぞご了承ください。フォアボール、4番バッターとの、あの対戦投球内容は結局フォアボールにはなりましたが、そうですね、ここまあ2ストライクなしに追い込みましたけどね、原田君警戒しましてね、慎重に投げましたよ。ずいぶん何かバッテリーが警戒してる感じしましたね。まあ、あの立ち上がりですしね、やはりその初回の1点というのはね、ここはもうランナーファースト空いてますからね、はい、そして今日は6番から5番に上がりました糸谷、乗っている。数字でもお分かりいただけるように5打数5安打です。ツーベースヒットが3本、あっと完全に詰まった、おっと抜けた、越えた、交錯した、あっとランナーはオーバーランしていますが三塁ベースのカバーはいません。ピッチャーとサードとショート、記録は内野安打、ツーアウト満塁。笑顔が見えているランナーの糸谷ですが、6打数6安打、これも当たりは詰まってるんですかね。詰まってますけど、これがその糸谷君の勢いなんでしょうかね。まあ、今の守備はですね、そのサードとショートが交錯しましたけれども、取ったのはショート、ですからサードがちょっと邪魔になったということですよね。投げるのにね、そうでしたね、交錯してしまいました。さあ満塁、6番ショートキャプテンの佐々木浩介、ツーアウト満塁まで来ました。1回の表、両チームにとって非常に大きな意味を持つそうなこの攻防になりました。今投げたストレート、それからこちらは先発をします、今日も先発をします村田、岩田投手です、岩田投手です。ご注意くださいませ。佐々木は2回戦3回戦ともヒットは1本ずつ、8打数で2安打、打点1です。全部ストレートをファールしてますが、今のねストレートは、まあ、低めは低めだったんですけど、コースはやや甘かったですよ。ということはまだ球威で勝っているということでしょうかね。ちょっとね、涌井君ここ追い込んでますんでね、はい、ボールがまだ投げれますからね、低めの、変化球の方がいいんじゃないんでしょうかね、はい、スライダーもカーブもシンカーもカットボールも持っています。球種の非常に多いピッチャー。ショート正面、慎重にスリーアウト、三者残塁。1回の表ピンチを迎えましたが、この表情を見ますと非常に落ち着いた感じもしました、うん、まあね、涌井君はね、ピンチになっても本当に落ち着いてますね。そうですよね。さあ今度は南北海道代表の駒大苫小牧高校のナインが守備に散ります。先発の岩田がこれから投球練習をしますが、場内アナウンスに合わせて打順とともに守るこの9人をご紹介いたします。駒大苫小牧高校のピッチャーは岩田君、キャッチャー糸谷君、
ファースト桑島くん、セカンド林くん、サード五十嵐くん、ショート佐々木浩介くん、レフト原田くん、センター桑原くん、ライト沢井くん。3試合目の甲子園ですが、いずれも先発の2試合です。2回戦薩摩実業戦は8回と3分の0、9回途中まで投げましたが、日大三高戦は3日前3回の途中でマウンドを降りました。鈴木投手のロングリリーフを仰いだ形になりましたが、やはりこの今日も岩田投手を先発させましたが、相手は横浜高校ということもあって、今日は岩田も含めて3人から4人のピッチャーでなんとかこう打線を抑えていきたいというお話もされてました ね、はい、なるほどね。まあ、最後はですね、おそらくその鈴木投手で締めるんでしょうけども、はい、岩田君がねどこまで引っ張ってくれるかということなんでしょうね、高田監督は ね、いずれも継投で、まあ、これはあの南北海道の大会からもそうなんですがね、はい、ただその鈴木は3日前にロングリリーフをしまして疲れも残っているということです。1回の裏、横浜高校の攻撃は1番にファースト佐藤君、ファースト佐藤君、横浜の攻撃です。1番ファースト佐藤、毎試合ヒットを打っています。ここまでの3試合この左腕の先発の岩田は、河中さん、どんなピッチャーと見たらいいでしょうね。今ね、その変化球2球投げましたけど、この変化球とストレート、はい、このコンビネーションでしょうね、はい。まあ、球威そのものは相手の涌井投手に比べるとスピード表示は低いですけども、非常にこう何かキレを感じる時がありますよね。ですから変化球とまっすぐのキレでしょうね、はい。変化球うまくミートした、ジャスミート先頭バッターが出塁しました。横浜高校1番の佐藤です。まあ、カーブでしょうけどね、まあ、ストライクゾーンに来ましたよね。ボールゾーンに落としたかったですね、はい。左バッターに対してはこの外の変化球で攻めていきたいという気持ちがあったようですが、岩田。さあ、バッターは今日2番にまた上がってきました、ショートの玉城。ファウ、渡辺元則監督です。ここまで勝ち進むチームはやはり駒大苫小牧もそうですが、ピッチャーも打力も持っています。左の2人のピッチャーを打ち崩さないといけませんということなんですが、なかなかこれは攻略は難しいかもしれません。まず立ち上がりの様子を見てから各バッターにアドバイスを与えていきたいと言っていました。今度は打球の勢いがよく転がり、死んでいまして、これで送りバント成功。今バントできましたが、渡辺さんはしたがって左の2人の左ピッチャーを攻めるためには、このまず確実にバントでチャンスを広げていきたいと序盤はとおっしゃってましたね、はい。まずね、横浜高校といえどもやはりバントでセカンドに送ってね、はい、1点ずつやはり積み重ねていきたいということでしょうね。11打数8安打の3番バッターです。中心になるでしょうか、うん、やはりね、左バッターも右バッターも外中心に、ね、攻めざるを得ないでしょうね、はい。左対左ですが、かなり3番のこの石川を意識しています。
1人ピッチャーが投球練習をしている駒大苫小牧高校です。ライト橋本君、2試合ともリリーフした鈴木投手がもう投球練習を始めました。4番ライト橋本です。ちょうど5割、ホームランも1本打っています。明徳義塾高校戦センターへの先制ツーランホームラン。斉藤さんね、はい、今3番 の、 その石川君にストレートでフォアボール出しましたけどね、まあ、岩田君とすればもっともっと攻めるべきでしょうね。あ、まだ初回ですからね、どんどんストライクを取っていっていいと思いますよ、はい、キャッチャーの構えはインサイドですが、今もう少し強気にというお話があったんですが、あの日大三高戦もですね、3回途中でマウンド降りたんですが、本人はもっと強気で攻めればよかった、あ、なるほどね、弱気になってしまったというコメントがありました、うん、やはりね、打たせて取るピッチャーだけにね、弱気になったらいけませんね、はい、力むこととその強気で攻めるということは違いますからね。全く違います、だからね、これはもう岩田君とそれから伊藤君のバッテリーの呼吸もありますよね、はい。またワンスリーというかスリーボール、右バッターに対しては胸元を突く、いわゆる左ピッチャー独特のクロスファイア気味のストレートで攻めていきたいと言っていましたが、ね、そのボールがまだありませんよね、2人のランナーはスタートを切るかどうか。ツースリースタートしません。ストライク三振。バッターの橋本は手が出なかったでしょうか。橋本もちょっとおかしいですよね。まあもともとワンスリーからのですね、高めのストレート、これを振るべきなんでしょうけど、それも見逃した。今のはややクロスファイアにね、膝元に入ってくるいいボールでしたよ。近いと判断したんでしょうか。ツーアウトになりました。5番レフト赤堀です。甲子園での3試合ヒット1本ずつ打っていまして、12打数3安打1打点。随分ストレートが多くなりますね。いいボールですよね、ここからでしょうね、はい、ちょっとマウンドの顔つきを見ていましても、4番を迎えてから少しこう変わってきました顔つきが。ベースカバーどうだ、自分で入る、スリーアウト。1回の裏、横浜高校もチャンスを逃しました。1回は両チームチャンスが、そしてピンチがありましたがしのぎました。準々決勝の第2試合が始まっている甲子園球場です。第1試合では選抜優勝校愛媛の済美高校が9回サヨナラ勝ちで中京大中京を破っています。準々決勝は今日と明日2試合ずつ2日間に分けて行われます。そして準決勝は明後日です。その組み合わせが第1試合が終わってから決まりました。明後日の準決勝第1試合は今日第1試合で勝った済美高校と、今日の第4試合で戦い、明日の第4試合、失礼しました、明日の第2試合で戦います修徳と千葉経済大付属の勝者、そして第2試合が今ご覧いただいております両チームの勝者と、明日の第1試合で準々決勝を戦います東海大甲府と奈良の天理高校と決まりました。今日も第1試合は台風15号の影響もありまして激しい雨、2度にわたる中断がありましたが、9回の裏済美高校がサヨナラ勝ちでまずベスト4準決勝進出を決めています。今日はこの準々決勝は2試合だけです。7番セカンド林です。
さあ川中さん、はい、両投手とも1回ピンチがありました、これを切り抜けましたんで ね、 そうですね。ここから、まあ、各両チームの打線がどういう風に攻略していくかでしょうね、いい当たりです。左に寄っていたセンター、風で乗る乗る伸びていく、入った、風にも乗りましたが大きなホームラン、7番林の先制ホームランが出ました。風にも乗ったと申し上げたんですが、上空待ってますが ね、 風がね、今日の風はね、まあ、どちらかというとこれぐるぐる回ってるんですよ ね、 回ってるんですね、外野の方はね、今また向きが変わっています。いや、それにしても大きな当たりでした、まあ、ややね、高めに来たとは言いながら、林くんのスイングが素晴らしかったですね、そして今度は8番がセーフティーバント、ピッチャーの岩田のこのバントですがファウル、7番バッターのホームランです。南北海道の大会から一戦一戦乗ってきている、自信を深めているこの駒大苫小牧高校です。特に3日前の3回戦の日大三高に1点差で勝ったというのが大きな自信になっていると思います、これも当たりはかなり強めですが、セカンド今日は久米が入っています。ワンアウト、サード岩田志君、ラストバッターサードの五十嵐です。レフトはずっとライン寄りに守備を変えています。がね、中に入ってきましたけどね、しかしこれ、はい、五十嵐君もね、その甘いボールは逃さずに振ってくるというね、そうですね、そういう意識ですよね。1番に戻りましたセンターの桑原、選手は乗っている、自然体で戦えばいい、細かいアドバイスをあえてしませんでしたという郷田義文監督。1番の桑原は2回戦佐世保実業戦に逆転のツーランホームランを打っていますが、横浜高校の渡辺監督はこの1番と2番を警戒されてましたよね。そうですね、まあね、1番2番出てやはりその中軸につながるという意味でね、警戒しているんだと思いますが、一塁ランナーの五十嵐は3回戦日大三高戦に盗塁成功1つ。おー、ノースリー、このノースリーはどう見たらいいんですか。ややね、今日はその涌井君本来の微妙なコントロールというのがね、今一つという意識もあるんじゃないんでしょうかね。今ベンチの方を見てうなずいたんですが、渡辺監督は直接立ってね、投げ方のこのモーションをしまして注意を与えました。ストレートのフォアボール、あるいはこれで守りのタイムを取るかもしれませんね。あ、内野手が集まってきました。ワンアウト一塁二塁という場面です。ホームランで1点先行されました。なおピンチがついている横浜高校が初めての守りのタイムを取りました。
まあ、おそらく涌井投手へのこのアドバイスだと思うんですかね、うん、そうですね、ですから今の桑原君に対する投球はいずれもやや高かっただけにね、もう少し低めに投げないと、はい、その高めに投げますとね、この風もありますしね、本当に怖いですよね。そうですよね。3年生の涌井、横浜高校は去年の選抜で広陵に敗れましたが準優勝、その時も選抜で4試合マウンドを経験しています。甲子園2番ライト沢井です。最初のバッターボックスは三遊間をゴロで破っていきました。この横浜高校の二遊間の二塁牽制、これは十分に駒大苫小牧も注意しなくてはいけないと思います。これも初球から打ってきました。そうですね、まあ、ですからね、その駒大苫小牧高校はもうファーストストライクヒッティングっていうんですかね、本当に思い切ったスイングをしてますよ、まあ、ですから逆に横浜のバッテリーとすれば当然これは頭に入ってるはずですからね、ですからね、最初から甘いボールは投げたらいけない、はい、ストレート、打球の伸びがもう一つなかった。ツーアウト一塁二塁、打った瞬間はいい角度で通ったんですが、いや、インコースにね、低めですけども、いや、詰まりましたよね。まあ、今の投球は涌井君の投球が勝ったということでしょうね、はい、ツーアウトは取りましたが、なおピンチが続いて3番のファースト桑島、少しアウトコースの低めにわずかですが変化していくような球でした。まずボールから入ったバッテリー、今度はスライダー、少し配球を変えてきました。うん、そうですね、ここでまあ3番の桑島君を迎えてボール2になりましたけども、決して甘いボールはいけませんよ。そうでしょうね。キャッチャーは今日キャプテン村田、最初からマスクをかぶります。詰まっていたが、いや、抜けた、当たりも弱い、したがってランナーは三塁を回ってくる、いい球が返ってきた、アウト、2点目ならず、レフトの赤堀、ダイレクトの投球でした。2回の表、駒大苫小牧高校は1点止まり。さあ今のバックホーム当たりが緩かったんでと思ったんですが、このバックホームです。まあね、ノーバウンドでね、ここら辺が横浜高校の守りの硬さの一面でしょうね。そうですよね、はい、しかし2回の表に南北海道の駒大苫小牧高校は1点を先行しました。7番この回の先頭バッターでした林がワンボールから2球目を打ったあたり、大きなホームランをもう一度ご覧いただきましょう。上空はかなり強い風が待っていたんですが飛んでいきました。今大会はこれでホームランが29本となって、昨年の大会がわずかに13本でしたから、はい、もう3倍近い数字になってきていますが、よく飛びますねこの方向がね。そうですね、まあ、それとやはりね、その各打者 の, その練習量の豊富さ、スイングの振り込み方、これもあるんでしょうね、きっと ね, ね。そのホームランを打った林はセカンドのポジションに入っています。横浜高校は6番から始まります。センターを守っている伊藤です。3回戦の明徳義塾高校戦からスターティングメンバーに入りました。神奈川大会も3試合出場しただけというこの伊藤ですが、甲子園に来て6打数2安打、ツーベースヒットが1本。セカンド正面、ホームランを打った林、ワンアウト。
7番ピッチャーの涌井です。11打数4安打ですがホームラン1本、1回戦報徳学園戦先制ツーランホームラン、このホームランも大きいホームランでしたよね、レフトで。そうですね、ですからね、打つ方もね、決してこれその下位にいますけどね、怖かったんですよ。そうですね、上がりすぎたかどうだ、バック仕掛けてセンター桑原、風がずっとボールを押し戻します。ツーアウト、上空は強い風、舞い気味に今はセンターからホーム方向に吹いています。背景には薄い青空も伺えます。現在は上空見ますと雨の心配がありません。そうですね、雨はまあないでしょうね、はい、風でしょうね、注意しなければいけませんね。8番キャッチャーキャプテンの村田です。キャプテンで、そして去年の選抜でも2年生でスターティングマスクをかぶっていたこの村田ですが、甲子園に来てからこの夏は4試合目初めてのスターティングマスク。別に怪我ということではないんですが、1年生のキャッチャーの福田が非常にバッティングが好調ということもあって、甲子園では1年生の福田がマスクをかぶっていましたが、やや緊張しすぎてバッティングが良くないということで、今日はこの村田がスターティングマスク、全部途中からゲームの途中からはマスクをかぶっているんですよね、うん、そうですね、まあ、ですからその村田君とすれば打つ方よりも守る方専念という形なんでしょうね。完全にこれは詰まりました。スリーアウト、1点を先行した直後の守り、駒大苫小牧高校は3人で横浜高校の攻撃を抑えました。さあ、三塁側のアルプススタンドです。駒大苫小牧高校のアルプスの様子を聞いてみようと思うんですが、池田さん。吉岡です。三塁側駒大駒大苫小牧高校失礼しました、吉岡さんですね、はい、駒大苫小牧高校のアルプスです。応援の中心になるのは野球部員なんですけれども、よくスタンドの中を見てみるとですね、ほら他にもユニフォーム、野球部のユニフォーム着てる人がいるんですよ、はい、ただねこの方は野球部員ではありません。下を見ていただくと、この通りスポーツパンツ、実はねバスケットボール部員なんですね。去年の春の選抜からはこのバスケットボール部員が応援のこう支援というか応援の手助けのためにですね毎年やってきています。まあ、ユニフォームを着てグラウンドの選手たちと一体になって応援をしようということでこうした取り組みをしています。ちょっとじゃあすみません、メガホン見せていただけますか。このメガホンにはですね、スタンドが選手に勝利を導くとあります。スタンドからの思いはこれに込められています。三塁側のアルプスでした。はい、大変失礼しました、吉岡アナウンサー。また後ほどリポートをお願いいたします。さあ、その駒大苫小牧高校4番から始まります。レフトの原田、駒大苫小牧高校は苫小牧市の市街地、北へ車で10分、住宅地に学校がありまして、近くには北海道大学の演習林もあるそうです。昭和39年に学校ができました。全校生徒は856人、女子がほぼ半数の400人います。男女共学、野球部は73人部員がいますが、まあ、その他の運動部の応援も三塁側のアルプスに駆けつけています。野球部は学校ができたと同時に昭和39年にできました。夏の初出場は昭和41年、そして平成13年、3年前に2回目の出場、これが3、そして去年、これが4回目の出場になる駒大苫小牧高校です。選抜は去年の選抜に1回出場していますが、初戦で敗れています。まあ、部ができて初めてベスト8まで進んできました。特に去年の夏は
初戦で倉敷工業と4回途中まで8対0とリードしながら雨でノーゲーム、再試合となって敗れてしまいました。その時の野球部員がもうほとんどこれベンチに入っていましてプレーしています。ほとんどのメンバーが残っていま すね。本当に悔しい思いをした経験をね、この大会にぶつけてますよ。その悔しさもバネになっての1年後の夏だとも言えます。ショートの右玉城、おっと送球が低いがアウト、ワンアウトです。5番キャッチャー糸谷君、南北海道の代表です。北海道のチームの夏の大会のこのベスト8進出というのは平成7年の旭川実業以来9年ぶりのことになります。そして北海道の高校野球のファンの皆さん、今日勝ちますとベスト4進出というのはなんと76年ぶりということになります。昭和3年第14回大会、北海中学がベスト4に進んで以来ということになります。4番からの攻撃でしたが、4番5番凡退で2アウトになりました。6番ショート、ヒットはもう5本打たれている涌井投手、ホームランによる1失点です。6番ショートキャプテンの佐々木浩介、こうしてみますと左バッターが5人いるんですね。そうなんですね。特にその7番から1番までつながりますとね。そうですよね。連続してきますからね。7、8、9、1と4人連続ということになりますね。はい、6番まで入れますと、今日は6番までですから5人連続ですね。なるほどなるほど。5番と6番入れ替えてますね。この6番の佐々木から1番まで戻りますと5人連続左が続きます。1日置いたマウンドなんですが、球の伸びとかどうでしょう。立ち上がり3回まで来ていますが、ボールのスピードとかはですね、そうないんですけど、微妙なコントロールでしょうね。もう一つね、はい、あらかじめレフト線に寄っていましたが、赤堀のランナーは2塁に向かっています。2塁を大きく回りますが止まった。2アウトからまたチャンスを迎えました駒大苫小牧高校。ヒットとエラー、ワンヒットワンエラーと記録されました。セカンド林、さあまずバッティングですが、これはね、外側に厳しいところ攻めましてね、その佐々木君がねバットの先端ですよ、うまく引っ掛けてレフト線に持ってきましたんで、それだけにちょっとバウンドが変わりましたかね。しかも芝はまだ雨含んでると思うんですね、少しね湿ってると思います。7番セカンドホームランを打った林につなぎました。ホームランを打たれているバッターということで、今ベンチから少し声がかかりましたね。センターは幾分深め、ライトは定位置からわずかに左寄りです。今度はストレートを打ってセンターが左に、これがセンターですね。風がまた少し向きが変わってきたんでしょうか。ちょっと一定の風向きではありません、甲子園上空です。今はいやいや、その浜風に近いですか ね、 そうですね。レフト方向ですね。あ、でもくるくると旗の向きが変わります。
山中さん全部変化球ですね。そうですね。ただねこの変化球といえどもね甘く入りますとね、はい、その林君も思い切って振ってきますからね。そうですよね。ストレート、これは意識して胸元に投げたかもしれません。今少しマウンド上ですからキリッとした顔をしていますが、本当に普段はおとなしいと言いますかね、非常にこの物静かな感じをする涌井投手。変化球、少し握りをこうストレートとはもちろん変えてますね。あのカットボールも投げるんですよ ね。スライダーも投げます。もちろんで本人はシンカーも最近非常によく落ちると言っていました。勝負球は何でしょう。外、当たりがいい、抜けた、回ってくるか。先ほど好返球ホームでアウトにしましたがコールですが、2点目、またこの林のバットから。ホームランとタイムリーツーベースヒット、記録はツーベースヒット、ツーエンドツーカラー。少し変化しました、変化させましたけどね、高めにその残りましたよね、あれがもう少し落ちてこないとね、まあ、しかし打った林君を褒めるべきでしょうね、はい、コース的には難しかったですね、はい、高さはちょっと高かったですかね。2点目が入りました。なおランナー2塁、1番ピッチャー岩田です。しかしピンチになっても表情そのものはほとんど変えないこの涌井投手です。おとといのあの明徳義塾高校戦、リードされてなおワンアウト二塁三塁、3番4番を連続三振、そこからね5者連続三振、後半は強気でぐんぐん攻めろと言われた、そして自分も攻めていきましたという涌井。今度は一転してスピードでこう押してくるような感じが見受けられます。最後は変化球スリーアウト。しかしこの回涌井投手はツーアウトランナーなしから連続ヒット、タイムリーツーベースヒットがあって、まあ、エラーも一つありましたが1点を失いました。さあ2点のリード、2点リードされた一塁側の横浜高校のアルプスリポート、池田さんです、お願いします。はい、一塁側のアルプスの応援をリードするのは横浜高校の応援指導部の皆さんです。そしてその応援指導部に元気を与えるのがこちら夜間に入った水なんですね。ちょっとお借りしてきたんですけれども、もうたっぷりと入っていて重いんです。こちらの水を頭からガバッとかけるわけなんですね。ただですね、今日はこうした天候のせいかまだほとんど減ってはいません、はい、そして雨の影響についてですね話を聞いたところ、まあ、雨が降って制服が濡れてしまっても普段晴れていても汗をかくと同じくらい濡れてしまうので関係はありませんと話をしていました。それよりも応援の声が小さくならないようにしっかりと盛り上げていきたい。おとといの明徳義塾戦に続いて2戦連続で不安定な天気の中での応援になります。一塁側でした、はい、全校生徒1455人、横浜高校は私立の学校男子校ですが、甲子園では毎年このアルプススタンドはたくさんの女性ファンといいますか応援席で女性が応援する姿も印象に残ります。横
横浜市の金沢区に学校があります横浜高校。昭和21年、戦後まもなく野球部ができました。学校は昭和17年、戦前といいますか戦時中にできています。昭和17年学校ができて、野球部は戦後21年。ラストバッター、今日サーブメンバー、セカンド久米から攻撃を始めています。抜けます。さあ長打になるか。ランナーは2塁に行く。やはり外野の芝がまだ湿っているか。そうですね、ちょっと外野のね、その守備でちょっと滑りましたね。追いついていたんですが、センターの小原、まずこの辺り非常に球足も速かったですね。これ変化球ですよ。よくね、久米君これその、今大会初めて打席に立ったんでしょう。そうですね、素晴らしいスイングしましたね。守りには1回ついたことがありますがね、はい、センターは桑原、ノーアウト2塁、記録はツーベースヒットです。さあ打順は1番に戻ってファーストの佐藤、まず最初はバントを使って確実にチャンスを広げていきたいと言っていたのが渡辺監督。まあここは序盤3回ですからね、まあワンアウトサードというケースでね、1点をまず返したいですね、はい、横浜高校は。今の見送り方はどうでしょう。ボールと判断したんでしょうか。まあ、ボールと判断したんでしょうかね。待ての雰囲気ではなかったですね。やはりね、ある程度のストライクゾーンに近いところはバントはしないといけませんね。ランナーがスタート気味でした。速いスタートでした。二塁ランナー満点のランに近い形でした。そうですね、それだけ、佐藤君との信頼関係があるんでしょうね。ワンアウト三塁とまず反撃のチャンスを迎えた3回の裏の横浜高校。打順は2番ショート玉城、1回戦2回戦は2番を打っていました。そして明徳義塾高校戦3回戦はラストバッター、今日また2番に上がったこの玉城です。内野はバックホーム体制。斉藤さんおっしゃる通り、玉城君よくバットに当てましたよ、ね、今のはね。完全にランナーはスタートを切っていました、セーフティースクイーズではありませんでしたから、岩田君と伊藤君のバッテリーもその雰囲気はね、感じたんでしょうね。さあこれ見てみましょう。もうスタートを切っていてキャッチャーが外へ構えたんですがね、ボールカウントは2エンド1。もう一回来た、バッターはアウト、そして挟まれた、スクイズ失敗、ダブルプレー、2球連続スクイズ、横浜高校得点を挙げることができません。笑顔で帰ってくる選手、笑顔で高田監督が迎えます。いや2球続けてきました。今のはね、駒大苫小牧のバッテリーっていうのは横浜の攻め方をね、ある程度勉強してるんじゃないんでしょうかね。完全に読み切りましたね。そうですよね、メガネをかけました高田監督がアドバイスを言っておりますが、野球部員73人の駒大苫小牧高校の控えの選手もご紹介いたします。ピッチャーがたくさんいます。10番の吉岡、11番の鈴木、それから15番の松橋、17番の比江、18番の佐々木優と、全部で6人のピッチャーが登場しましたこの夏の大会の公式戦ですが、16番が見えているのが一塁ベースコーチの辻です。そして三塁ベースコーチも映りました記録員は本間です。
南北海道の代表、145校の代表、2年連続4回目の夏、ついに夏初めて勝って、まあ、選抜も1回出ていますが敗れておりますね、初めて勝って、しかも初めてベスト8まで来ました。北海道のチームとしては夏の大会昭和3年以来76年ぶりのベスト4進出がかかります。ラストバッターのサード五十嵐から始まります。教育テレビ毎日すくすくはお休みにします。どうぞご了承ください。ライナー正面、石川ワンアウト。これで打者二回りなわけですが、もう7本ヒット打ってですね、ですからね、1番から9番まで本当に自分たちの日頃練習している通りのスイングをしているような気持ちでしょうね。3回目のバッターボックスになります。野球の行方にはくれぐれもお気をつけくださいませ。3回を投げ終わって65球の投球数。よく見た。セカンド久米、うまくバウンドを合わせました。ツーアウト。2番ライト澤井優衣。涌井投手はまだ3人でピシャリという投球はないんですよね。そうなんですね。ですから、まあ、この回ね、涌井君が3人で終わりたいでしょうね。2番のライト澤井です。完全に球威が勝りました。おー、風で戻ってきます。ファーストは佐藤で3アウト。3人で打ち取ってベンチに戻ります。この涌井投手、この試合初めてです。一塁側神奈川代表の横浜高校野球部員は78人。今度は横浜高校のベンチに入っている控えの選手をご紹介します。スターティングメンバーを続けていました。今日はセカンドの4番をつけました辻原はベンチスタート。8番の相澤外野手ですね。そして千葉と松尾がピッチャーで、尾関は三塁ベースコーチも務めます。で、これまで3試合、この13番が尾関です。3試合ともスターティングマスクの12番の福田は今日はベンチスタートになっています。記録員大久保、そして一塁ベースコーチもご紹介しております。横浜高校は野球部員78人と紹介しましたが、このユニフォームを着た先輩たちが夏の大会過去2回、選抜も過去2回全国優勝を成し遂げています。特にまだ印象に新しいのは平成10年、松坂投手で春夏連覇の横浜高校。3番から攻撃を始めます。横浜はヒット2本なんですが、左腕の岩田投手に対するバッティング、これどうこのベンチから指示が出てるでしょうね。そうでしょうね。だから、まあ、変化球とまっすぐどちらかの、その狙いを、ね、絞ることでしょうね。これはミートという感じでファウル。日大三高戦は岩田投手は3回途中でマウンドを降りてしまったんですが、中2日置いてのマウンドになっています。
まあ、岩田君はね、はい、やはり今のストレート投げましたけど、ストレートとカーブをね、強気で攻めていけばね、そう打たれませんよ。はい、ファールです。抜けていく、先頭バッターが出ました。3番の石川のヒット、1回の裏に続いて2回目のノーアウトのランナーを出した横浜高校。追い込まれてからファールで粘って、うん、そうですね、今低めだったんですよ、ええ、まあ、それだけ石川君のね、そのスイングが鋭かったということでしょうね。そして4番の橋本がこの構えです。ノーアウトでした、一塁でした。4番にバントをさせました。この辺の渡辺監督の意図はどう、うん、これはね、先ほどスクイーズでね、チャンスを逸しただけにね、そのオーソドックスになっていますが、定石通りの攻めでね、行こうということでしょうね。そして5番レフト赤堀、もう渡辺監督は次のバッターにもアドバイスを送っていました、ね、次は6番の伊藤。ランナー三塁へ行く、完全に盗まれた。ワンアウトランナー三塁、この隙のない走塁も横浜高校、まあ、これも伝統の一つと言いますかね、うん、このチームも引き継いでいます、まあね、斉藤さん、これ左ピッチャー注意しなければいけないんですよ ね背負う形になりますから ねセカンドランナーはね。ワンアウトランナー三塁、バックホーム体制に変わった。セカンドの正面でした、林。2アウトランナー三塁、気がないなって感じでしょうか。今の表情は真っ正面でした、うんうん、そうですね、まあね、その強いて言えば赤堀君今当てに行っただけですよね。振り切ってません、はい、6番センター伊藤です。今のバッターのリアクションを見ると狙っていたストレートを打ったんですが、後ろかという感じですね、打球は。そうですね、まあ、もうこれ2アウトですからね、打つしかありませんのでね、バッターはね、どんどんそのストライクはもう思い切ってスイングすべきでしょう。ストレートとカーブとスライダー、この主に3つのこの球種を投げ分けさせています。横浜1回3回に続いてこの試合3回目のチャンス。横浜チャンスを逃しました。依然として無失点。教育テレビ今日の料理は今夜9時から放送します。どうぞご了承ください。
川中明さんの解説をお伝えしておりますが、なかなか取れませんね、横浜が。横浜高校はセカンドまでランナー進め、またサードまで持っていきながらね、最後のところで出ましたね。それだけ、まあ、逆に言えばね、岩田君と伊藤君がうまくね、強気で攻めてるということでしょうね。高田監督、ちょうど今背中が見えてますね。佐賀県の出身ですが、佐賀商業から駒澤大学、外野手です。佐賀商業時代は春夏を合わせて3回甲子園に出場して、今日あの近くで見ました、随分太い腕をされていましたが、ホームランも1本、打った経験があります、この高田監督ですが、平成7年からこの駒大苫小牧高校の監督になりました。最初にもご紹介しましたが、相手はどこでも北海道の強さを見せてくれ、日大三高を倒したその自信を持って今日も行こうということで、あまり細かいアドバイスはあえてせず、選手の自然体に任せて勢いを大事にしていきたいとおっしゃっていました。さあ難しいぞ、久米、送球がそれた、ノーアウトのランナーが出ました。3番桑島から攻撃を始めた駒大苫小牧高校、内野安打で早くもチームのヒットは8本となりました。ここら辺がね、駒大苫小牧の勢いというんでしょうかね、決していい当たりではないんですが、内野安打になってくるということでしょうね。そうですね、それとこの回も積極的に打っていました、さあノーアウト1塁で打順は4番を迎えたところで、横浜高校2回目の守りのタイムを取りました。9回までで3回取れます、守り3回攻撃側の3回、この意図はどうでしょうね。やはりね、チャンスを逸してきているだけにね、ここでねやはり慎重に ならざるを得ない、しかも打順がねこれ4番5番とか起きますからね、慎重に慎重にということでしょうね。この渡辺監督がどうなんでしょう、川中さん、一つ間をあえて取ったという、そんな感じでしょうかね。まあ、それだけこのイニングが大事だということでしょう、渡辺監督すればね。逆に攻める駒大苫小牧としては、次の3点目あるいは4点目というのが非常に大きくなります。そして4番にこの構えですが、果たしてバントをしてくるでしょうか。駒大苫小牧も4番バッターが送ってきました、まあね、そのバッター4番であろうとね、自分たちの野球、これまで進めてきた野球ということでね、一つ一つということでしょうね。甲子園に来て乗っている、7打数6安打、5番に今日は上がっている糸谷。1塁でストップしています。まずこのフィールディング涌井、投げ終わった直後のこのグラブさばきをご覧いただきましょう。危なかったですよ、スローイングは ねよくグラブで取りました。これね、ステップをねもう一回きちっとすべきなんですよね。これ危なかったですよ、慌てて投げる必要ないんですから、ただまあよく刺しました。そうですね、あのグラブさばきは良かったです ね、 ですね、打球の反応はね。ツーアウトランナー一塁と変わって、6番ショートキャプテンの佐々木浩介。
この回はノーアウト一塁、あえて2回目の守りのタイム、間を取った横浜高校、守りのタイムを取った後ツーアウトまでこぎつけています。打球は逆、伸びていく伸びていく、超えた超えた、ランナーは一塁、ランナーが三塁を回った、中継プレーそれた、3点目が入った、潰れかかったチャンス3点目が入りました。6番キャプテン佐々木のレフトオーバーのツーベースヒット。風はむしろ何かホーム方向に吹いていたような気がするんですが、伸びていきましたねこの打球。ちょっとね下からね、当てたような打球なんですけども、はい、ただそのライン際というんですかね、そこら辺がやはりちょっと伸びるんじゃないんでしょうかね。なるほどね。レフトの赤堀の追い方も、こんなに伸びるのって感じでバックしてましたもんね。そして今日2打点の林、先制ホームランとタイムリーツーベースヒット。したがって今日はここまでは6番7番で3点を叩き出しています。もう左バッターがねよく打ってますよ。この好投手の涌井から早くも9安打。センターが少し前に来ました。ただライトもレフトもそう浅くはないですね。浅くありませんね、むしろ普通の守備ですね。ランナーは二塁にいます。そのライトの右、長打になりそう。セカンドランナーは方面向かっている。打った林は今三塁へ向かった。スリーベースヒット、まあね、追い込んでいたんですけども、しかもその変化球が、ね、高めのインコースですけどね、今度は引っ張りましたよね、肘はこううまく畳むようにしてね、はい、大いに沸きます。その背景は三塁側のアルプススタンド。あとシングルヒット1本でサイクルヒットという3打点の大活躍、なお2アウト3塁。8番ピッチャーの岩田です。今スリーベースを打たれた時に一塁側投球練習場、千葉投手が出て投球練習を始めています。スリーベースヒットが出た直後です。大会は5試合投げました。4回戦からすべて先発、4完投5連投もありました。したがって横浜高校のマウンドにこの涌井がいないということはまず考えられないという、ね、ここまでの戦いぶりですよね。県大会から考えますとね、一人で投げてきてますからね、甲子園での過去3試合も全部この涌井がマウンドを守ってきました。その涌井に10安打を浴びせています。熊谷苫小牧高校、三振。この回は勢いよくベンチに戻ることはちょっとできないこの表情。ツーアウトランナー一塁から2失点、2点を加えました熊谷苫小牧高校です。
さあそれではまずその1点目タイムリーツーベースヒットをご覧いただきましょう。セカンドランナーがアウトになってツーアウト1塁となったところで6番の佐々木、これがレフトオーバーのツーベースヒット。斉藤さん、赤堀君が、ね、追っていく方向よりもだいぶライン際だったんですよ、今打ったボールはね。切れて伸びていったんですね。なおランナー2塁でホームランツーベースと当たっている7番林、今度はスリーベースヒット。もう今度はもうそのインコースのボールを思い切って引っ張ったということでね、もう林君はですね、勢いそのままスイングを思い切ってやってますからね、手がつけられませんよ。そうですね、まさにチームの勢いもこの表情に象徴されるような、ここまでの5回の表終わってのゲーム展開です。セカンドのポジション3打点の林、さあそして横浜高校は一塁側のベンチ前では渡辺監督が選手を少しこう尊敬の姿勢といいますか、低い姿勢で円陣を組んでアドバイスを送りました。7番の涌井から始まります。横浜も決して抑え込まれているわけではありません。1回、3回、4回と3回の得点チャンスを点に結びつけることはできていません。内野フライです。さあ風があります。キャッチャーの糸谷ワンアウト。横浜のヒットはここまで3本。今のはカーブですね。そうですね、まあ、横浜高校も、ね、焦ることはありませんのでね、まあ、中盤で1点ぐらいを、ね、なんとか返したいですよね。8番キャッチャーキャプテンの村田です。横浜のヒットは1番の佐藤、それから3番の石川、ラストバッターの久米のツーベースヒット、この3本です。いい当たり、ライン際に寄っていたライトのわずかに左です。ワンアウトからランナーが出ました。8番のキャプテンキャッチャー村田のヒット。今の打ち方は右方向への意識があったんでしょうかね。ありましたね。非常にその村田君とすればね、素直に右に打ち返そうという気持ちが成功しましたよ。ワンアウト一塁で今日ツーベースヒットを打っているラストバッターセカンドの久米。になるのか。そうですね、セカンドゴロでツーアウトランナー一塁、ランナーが入れ替わりました。ファースト佐藤ミートはしてはいるんですが、ね、ちょっと先っぽですよね。まあ、これは一塁ランナー仕方ありません。そう仕方ないですね。飛び出したらダブルプレーですよね。ツーアウトランナー一塁、まだ野手の正面につく当たりもありますが、何かこう振り切ったといいますか、ジャストミートのヒットがまだ少ないですよね。そうなんですね、まあ、そこら辺がこれから出ていくんでしょうけどね。セカンドは林、スリーアウト。5回も守りきりました駒大苫小牧高校。前半の5回が終わった今日の準々決勝の第2試合です。準々決勝は今日明日2日間2試合ずつ行われます。今日は第1試合で愛媛の済美高校が2対19回サヨナラ勝ちで愛知の中京大中京を破っています。ベスト4進出を決めています。今日はお伝えしているこのゲーム、
2試合です。さあそれでは前半振り返っていきましょう。2回の表、まず駒大苫小牧高校7番の林、ワンボールから2球目、これが右中間に伸びていって先制のホームランとなります。大会通算は29号となりました。なお3回の表、駒大苫小牧高校は2アウト2塁からホームランを打っているその7番林が今度はショートの左を破るタイムリー、記録はツーベースヒットになりまして2点目。この涌井投手を攻めます。横浜もチャンスがありました。ワンアウト3塁からこの玉城のスクイーズ、これは3球目、外されたんですがよく当てた。2エンド1となって、この直後の球、今度もしかしこれは三振、タッチアウト、ダブルプレー。まあこの辺の、ね、プレーが大きいですよね。まあ半分終わったところでね、見てみますとね、そうですね。そして5回にも駒大苫小牧高校は追加点、ツーアウトランナー1塁から佐々木のタイムリーツーベースと林のタイムリースリーベースで2点を追加、4対0とリードを広げて、これから後半6回以降の攻防楽しみになってきました。今日の準々決勝のこの第2試合、川中明さんの解説です。川中さんは東京の武蔵高校から早稲田外野手で活躍されまして、三菱自動車の監督も務められました。川中さん、はい、4対0ということで、どうでしょう、両チームのベンチ、特に横浜の方のベンチとすれば予想外の展開という感じじゃないでしょうか。まあね、その横浜高校もその前半でね、1、2点は取れるチャンスがありましたからね。ありましたよね。ですからそれがね、入ってないということが強いて言えば予想外なんでしょうね。ということはもう後半ははっきりしてきましたね。横浜打線対駒大苫小牧高校の投手陣ということになりました ね。ですからね、横浜高校とすれば終盤になんとかもつれる展開に持っていきたい、2点差ぐらいに持っていきたいんでしょうね。ですからまあこの中盤から終盤にかけて2点ぐらいを、ね、早く返したいんでしょうね。横浜高校は1回戦は報徳学園を8対2、2回戦は京都外大西を延長11回1対0サヨナラ勝ち、そしておとといの3回戦は明徳義塾高校を4対2とリードされていましたが、中盤から終盤は毎回得点を重ねて逆転勝ち。涌井投手は早くも89球で10本のヒットを打たれて4失点です。どうなんでしょう、おとといの明徳義塾の後半のピッチングと比べるともう一つ何でしょうか。今日はね、そうですね、ややその追い込んで、からそのボールが甘いという部分がね、その駒大苫小牧の勢いのあるスイングにね、その打たれているというそのイメージですね。横浜としますと、まず涌井がこう抑えて守ってリズムを作りたいというね、はい、あとは攻撃だという雰囲気を作りたい後半になってきました。ラストバッターから始まる駒大苫小牧高校です。ファーストは佐藤、ワンアウトです。1番センター桑原です。駒大苫小牧高校は南北海道の代表、145校の代表です。苫小牧市、当然北海道ですから甲子園に比べると随分涼しいところで、甲子園に来てからは暑くても暑いとは言うなという合言葉で、この8月甲子園での長い滞在、ベスト8まで来ました。その選手の泊まっている宿舎には去年夏も出場した卒業した先輩たち、去年雨のためノーゲームになってリードしていながら再試合で敗れてしまったという、
その先輩たちから手紙が来ました。励ましの手紙が来ました。それをキャプテンが読みました。監督が読ませました。涙ぐんだ選手も何人もいたという、まあ、その先輩たちの思い、後輩に心は一つの今年の夏ではないかと思います。まあ、そういう面では斉藤さん、今までのところ2つ勝ちましてね、さらにこれその横浜高校に優位に展開しているわけですからね、もう存分にその自分たちの力を発揮しているということでしょうね。そうでしょうね。2番のライト沢井、そして北海道で応援されている皆さんにとっては昭和3年北海中学以来のベスト4進出、北海道のチームですね。76年ぶりのベスト4進出もかかっています。三振、4つ目の三振を奪いました涌井投手。この試合2回目のいわゆる野球では三者凡退と言っていますが、3人でピシャッと抑えるこのピッチングを見せました。さあ、投球フォームを改めてご覧いただいていますが、184センチの上背、フォームとかね、そういう疲れとか私はあまり感じません、はい、ですからね、そんな悪くないと思うんですが、一方でやはり駒大苫小牧打線のね勢いにその勝負球をやや持ってかれているという印象ですよね。さあ、まずゼロが入りましたので、あとは攻撃に専念する形になるか横浜高校です。あさって行われる準決勝の組み合わせが決まっています。第1試合愛媛、今日第1試合で勝ちました愛媛の済美高校と東東京修徳千葉経済大付属の勝者、この両チームは明日の第2試合で対戦します。それから第2試合は今ご覧いただいているこの両チームの勝者と明日の第1試合で対戦する東海大甲府、そして天理の勝者の組み合わせが決まっています。今日準々決勝2試合、そして明日も準々決勝2試合、あさって準決勝です。2番の玉城からですが、ワンアウト。3番のサード石川君、横浜高校のヒットは4本、そのうちの1本を打っている3番の石川です。ゲーム前は駒大苫小牧高校の高田監督は横浜打線に対して先発する岩田を含めて3、4人のピッチャーで乗り切っていきたいとおっしゃっていたんですが、まあね、これもやはりね、その序盤のね、岩田君の踏ん張りですよね。そうですよね。点を与えなかった、この辺からつながってますよ。1回投球練習を2試合ともリリーフしている鈴木投手が三塁側で行いました。今は背番号10をつけたこの吉岡投手が投球練習をしています。ショートはキャプテン佐々木。2アウト。駒大苫小牧守りも堅い。南北海道大会は7試合です、3つのエラー、甲子園に来てエラーはまだ1つです。いやね、守りもね、打つ方も本当に、まあ、自分たちのプレーがね、はい、相手を関係なしということでやってるんでしょうね。4番の橋本です。まだ一つですね。1回のピッチングで3番の石川に出しただけ。
投球数は70球を超えたばかりです。際どいが2つ目のフォアボール、2アウトからランナーを出しました。5番レフト赤堀君、5番レフト赤堀です。横浜はランナーを出さなかったのが2回の攻撃だけ、あとは全てランナーを出しています。3回の得点のチャンスを逃しています。どうでしょう、各バッターが例えば球種に絞っていくとか、そのライト方向とかいろんな意図をこう感じられますか、小永さん。ここまでは今のところね、まだそこまでね、そのあえてね見えませんよ、来たボールをねなんとか振ってヒットにしようという意識はあるんだと思いますよね、はい。まあ横浜高校、ここは2アウトですけどね、攻め方をするかでしょうね。渡辺さん、まあ、赤堀君の長打は期待でしょうかね。少し高めに来ましたが、やはりねこれに1点欲しいんですよね、ですから走らせてたんだというケースもあるんですけどね、4対0ではあります。もう後半に入ってきてはいますが、1点入りますとまた横浜の気持ちも違うでしょう、横浜高校ね。全く違ってますよ、渡辺元則監督、今年の11月で60歳になります。もちろん横浜高校の OB で関東学院大を出ました。24歳で母校の監督になりました。もう40年近い監督生活です。先ほどは三塁盗塁がありましたが、一塁ランナーはこの左ピッチャーの牽制にも注意しなくてはいけません。この5番の赤堀、バックネットのファールが2本ありましたが、タイミング的にはどうでしょう。スイング自体はね、非常にいいスイングになってきてますよ、はい。もうファールでファールで振ってますからね、2-3 になりましたので、ランナーは今度は自動的にスタートを切ります。風は非常に舞っている上空ですが、ま、主に外野方向からバックネット方向という感じでしょうか、そうでしょうね。外野はやや深め、ライト、センター、レフト、ファールボールにご注意くださいませ。ただこれ斉藤さん、この風はねおそらくね、そのライン際はだいぶ違うんだと思いますね。もともと甲子園はポール際伸びるというふうに、ね、はい、言われますよね。台風の影響もあって風向きが一定しません、今日の甲子園。徐々にタイミングが合ってきた5番の赤堀の素晴らしい当たりでした。バックネットへのファールを、ね、3本ぐらい打ちましたからね、ボールもやや高かった。しかしね、まあこのスイングを思い切って出しましたよね。そうですね、ツーストライクになってからのファールで徐々にこのなんて言いますかタイミングを測るようにして、素晴らしい腰の座った5番バッター赤堀の長打、ようやく横浜1点返しました。さあ駒大苫小牧高校は最初の守りのタイムを取り、今画
面でお伝えしておりますのは教育テレビおしゃれ工房は今夜9時半から放送します。どうぞご了承ください。バッターは久保。ツーアウト二塁で横浜高校の渡辺監督は代打を送ります。6番の伊藤に代わってこの久保木。バントで今日の6番の伊藤がセカンドゴロ三振というバッティングの内容だったんですが、このチャンスに久保木を代打で起用しました。甲子園初めてのバッターボックス、初めての出場です。これはいいコースだ。神奈川の大会では3試合1打数1安打打点1。まあ、斉藤さん、ここはね、はい、大木君は単打でいいですよね。外野がね、深めに回ってますからね。そうですね、ランナー2塁にいるんですがね、十分帰れますよ、セカンドランナーね。あまりバックホーム体勢引いてませんね、前に来てません。自分でも納得、外の変化球ファール当てました、ね、もうついてね、ファールで逃げたということでしょうね。上がった、打ち上がった。さあ風もある。横浜高校のベンチ前、キャッチャーの糸谷と最後はファーストの桑島。まあ、ここはね、やはり桑島君に任せた方が良かったんでしょうね。はい、バッテリーは追い込んでいます。セカンドは林、2点目は許しませんでした。1点で止めました。しかし1点を返しました横浜高校です。6回終わりました。4対1、駒大苫小牧高校が3点のリードです。さあ、それではリードしている三塁側のアルプスの様子を聞いてみましょう。吉岡さん、お願いします。はい、駒大苫小牧は地元が遠いということもありまして、応援の総勢は300人ほどとややこじんまりしています。ただし応援の一体感では負けていません。応援の中心になっているのはこの野球部員たちなんですけれども、グラウンドの選手たちと心を一つにするためにある工夫をしている選手たちがいます。それは見てください、背番号のついている選手たちがいますね。あ、そうですね。これはね、グランドに出てる選手たちが南北海道大会やこれまでの甲子園で活躍した時のユニフォームをそのまま借りてきているんです。そうすることで選手たちはあの活躍をもう一度見せてくれ、俺たちの心もグランドにあります、そういうメッセージを伝えたいそうです。このままリードを守りきってなんとか強豪を破りたい三塁側のアルプスです。まさにこの今アルプスはもう少しだよという気持ちだと思うんですが、これから7回8回9回が長く感じられるかどうか。野球部ができて初めてベスト8まで進んできました。そしてもちろん初のベスト4、北海道のチームとしては夏は76年ぶりのベスト進出をかけるこの駒大苫小牧高校です。3番から始まります。ファーストの桑島、フ
フェアです。おお、ベースカバーはいません。ベースカバー遅れた。記録は内野安打ですが、ちょっとファールになると思ったんでしょうかね。ただね、ファールになるにしろそのベースをカバーするものは必ずいないといけませんね。そうですよね、うん、ですからファーストになるのかセカンドになるのかどちらもいいんですけどね。スタート遅れてます。これ1本も2本も遅れましたね、バックインのスタートは。そして二塁手もベースカバーが遅れました。記録は内野安打です。ノーアウト一塁。そして1点返された直後、4番バッター、この試合もありました。4番バッターの送りバントありました。いろんな形でこのゲームが流れといいますか、少し変わりかけた1点が入りました。その直後、それだけにね、ここはやはりその定石通りオーソドックスにね、セカンドにあるということが必要ですよ。二塁へ。これはいい判断でした。もちろんキャッチャーの指示もあったでしょうが、非常に速い送球でした、うん、もうね、迷わずにセカンドに投げましたね、今はですね。抜けていくか。ワンアウト一塁二塁とチャンスを広げてきました。5番の糸谷は2安打、甲子園に来て大当たり。これでヒットは甲子園で3試合目ですが、7本目のヒット。まあ決していい当たりではありませんけど、この糸谷君がね、本当に下田苫小牧高校の勢いを止めてませんよね。そうですね、内野安打もありましたしね。さあ、そして6番の佐々木、7番の3打点の林と続いていきます。左バッターが続きます。今日は6番7番で4打点、全ての打点をこの6番7番で叩き出しています。斉藤さん、この6番7番横浜高校1点取った、1点返した後だけに ね、ここは非常に大きなポイントですよね、なお横浜高校は代打が出ました。代打の久保木に代わってセンターには相澤がこの回から入っています。さあ、そのセンターの相澤の前、打球が戻ってきます。スーッと流される。ツーアウトになりました。今背番号8が見えたのがこの回からセンターに入っている相澤です。打順は6番です。まあ、相澤君もね、これ変わったばっかりですからね、この風の中 ね、そうですよね、よく取りましたよ、ずいぶん戻ってきましたね、打球が。さあ、ホームラン、ツーベースヒット、スリーベースヒット、いずれもこれは打点付き。ストレートも変化球も打たれてますよ ね、今日はね、センター、レフト、ライトとね、打ち分けてますからね。そうですもんね、林君はね、センターが左寄り、レフトもライン寄り。低め、やっと自分の足が当たってます。ファウ。少しボールを挟んで変化させましたかね、ちょっと落としましたね、ストレートではありませんね、まあ今までのその試合を見ますと、こういうピンチの時にその涌井君がね、しのいだというのが今までのそのゲームですけど ね、どういうピッチングするかでしょうね。今度はスライダー、バットは止まっています。先ほどとはまた別な握りをしてますね、ここら辺がね、その
林君がまた止まるんですよね、空振りにならないところが ね林君のねこの勢いなんでしょうね、まあ、当たってる時はボールがよく見えると言いますかね、さあワンツーでバッテリーの決めたサインはこれ落とした、これも進んでいきました。握りは同じようですがちょっと変化の仕方は違ったような感じですね、押し方が大きいですね、さあここ追い込みましたよ、これ2エンド2から、はい、まあ、今日は特にね追い込んでから甘いボール来てますから、再三川中さんおっしゃってますが ねここでしょうね、勝負でしょうね、キャプテンの村田、外の球また三遊間抜けていった、三塁を回った回った、さあバックを赤堀カット、できませんこの林のバット、5対1と再び4点差に突き放しました。さあ見てみましょ うーん、ちょっと高いですね、まあ、先ほどまで2つ落とすボールがあったんでね、そうですね、確かこれ2打席目に打たれたヒットと同じような感じに、なりましたよね、三遊間 ね、記録はまあツーベースヒットになったんですが、これでサイクルヒット達成になりました。サイクルヒットは5人目ということになります。第80回大会の明徳義塾高校の藤本選手が対横浜高校戦の準決勝で記録して以来6年ぶりということは、あの準決勝は松坂投手が途中で救援して逆転勝ちをした準決勝ですね。春夏連覇の年、明徳義塾の藤本選手以来です。再三お伝えしますが7番バッターですチームのヒットはこれで13本となりました。8番ピッチャーの岩田です。8番、9番この左バッター下位打線強力ですね、これ本当にすごいですね、はい、5番から今日は、左6番から今日は左バッターが1番まで続いて5人続いてるんですが、打ったのは8番の岩田、これで岩田にもヒットが出ましたんで6番の佐々木が2安打、サイクルヒット林が4安打7番、8番岩田1本、ラストバッター五十嵐も1本打っています。6番から9番までで8安打打ってます、打たれてます、ね、まあ、ここら辺がね今日、まあ、勢いということだけでちょっと片付けられないぐらいねいいスイングしてますよ、思い切ったね。14安打の駒大苫小牧、バッターサードの五十嵐です。なおランナーが三塁と一塁にいます。これもいい当たり、これもいい当たり、左へ寄っていった、ライト追いついた、危なかった、あわやという当たり、しかしラストバッターも会心の当たりでした。ようやく攻撃が終わりました、7回の表の駒大苫小牧高校です。しかし2点を追加して6対1と5点のリードに変わりました。さあ今度は一塁側の横浜高校のアルプスの様子を聞いてみようと思います。池田さんお願いします。はい、一塁側のアルプスの応援は回が進めずれて大きくなってきました。
その中部員数78人の横浜高校野球部員からも声援が送られています。そしてさらにその中でひときわ小さなユニフォーム姿も見られます。こちら甲子園での横浜高校の応援ではおなじみだったかもしれません、渡辺元則監督のお孫さん渡辺義明君7歳です。義明君は4年前からユニフォームを着て応援に来ています。ユニフォーム姿もこちらの膝のあたりだいぶ年季が入ってきました。応援についてはメガホンを叩く音が楽しいそうです。この回反撃を期待して大きな音をメガホンで鳴らしたい一塁側です。はい、このアルプススタンド、この子のおじいさんがベンチで采配を送っています。渡辺元則監督はこの11月で60歳を迎えます。夏2回選抜も2回の全国優勝があります横浜高校、夏は3年ぶり11回目の出場、3年前日大三高には敗れましたがベスト4まで進んで以来の3年ぶりの準決勝進出をかけた今日の対戦ですが5点を追っています。7番のこの涌井です。サイクルヒットを打った林、今日は林へのフォローが非常に多くなってます。本当そうですね、まあ、そういう巡り合わせなんでしょうかね、はい、守りのリズムも非常にセカンドの林は良くなってます。渡辺監督です。春夏通算この横浜高校を率いて甲子園では38勝、自分たちの指導してきた野球部員この甲子園で効果を聞いて勝利に導いてきました。8番キャッチャーの村田です。その渡辺監督も今年はあの5月に体調を崩されて1ヶ月以上入院をされるということ、まだ今少し立ちくらみが来るというね、万全ではない状態でこの夏の大会に臨みました。神奈川大会に勝った時には長いこと指導してきたけどもこんなに嬉しい優勝はないという渡辺監督。今年のチームはこのキャプテンの村田を中心に非常に、これは小倉部長の言葉を借りますと、やんちゃなと言いますか非常にこの気性の荒いと言いますか、3年生が非常に多いという個性が強いというんでしょうかね、ある意味ではね、非常にそういった意味でまとまりという点がもう一つだったんですが、この渡辺監督の1ヶ月以上の入院生活の中で、まあ、その分みんなでまとまらなきゃいけないと、このキャプテンの村田を中心にチームが一つに結びついてこの夏の甲子園3年ぶりに出てきましたが2アウトになりました。100球を超えたばかりの岩田ですが、これはスクリューでしょうかね。そうですね、スクリューボールですね、今ね、外側にねちょっと逃げていきましたよ、はい、カーブスライダースクリューもありますこの岩田。まあ、横浜高校はね、まあ、5点差開きましたけれども、これ、まあ、まあ7回、まあ、2アウトになりましたけど、まだまだね、チャンスありますよ、はい、ですからね、まあ、まとまりという点ではもういっぺんこれ終盤にね、まとまって点を返していかないといけませんよ、こう自分たちのペースに入ってきた時の畳みかける強さというのはね、ありますからね。まあ、裏を返しますとね、はい、先ほどのその斉藤さんが言われたことの裏を返すとややこの諦めが早いというところも出てきてしまいますからね、それではいけません。渡辺監督は今年のチームは練習試合とか他の県の大会でね、春とかですね、負けるときは本当にあっさり負けるけど勝つときは一気に爆発で勝つんだという、そんな新しい魅力もあるこのチームだという表現もありましたが、マルミでは3年前のベスト4のチームに似ているという言い方を聞きましたね。さあ2アウトからランナーが出ました。5点のリードはありますが、しかし
過去春夏2回ずつの優勝しているこの横浜高校、その先輩たちから受け継いだ相手が見せた隙にこうつけ込むというか、ね、そういう野球は非常に伝統的にうまい横浜。ツーアウトですけどね、これ長打が出れば1点というね、ケースですからね、1番ファーストの佐藤、6回の1点もツーアウトランナーなしからのフォアボール長打で1点を返しました。岩田投手の球100球を超えてきていますが、田中さんどうでしょう、7回の投球に入ってきていますが、まだね、勢いありますよ、勢いはまだ、はい、今のモーションで一塁ランナーが戻りかけてます。逆にホームへの投球でしたが一塁ランナーは戻りました。またセカンド林サイクルヒット、送球も正面に送ってスリーアウト。7回ランナーを1人送りましたが横浜高校得点ありません。準々決勝の第2試合、6対1と5点のリードを続けている、これから三塁側の駒大苫小牧高校の攻撃が始まりますが、その駒大苫小牧高校に寄せられました応援メッセージをご紹介しましょう。北海道の17歳の女性からです。駒大苫小牧の活躍テレビで見ています。今年は駒大苫小牧が進んでくれるので甲子園をテレビで見るのがとても楽しみです。北海道の代表として精一杯戦ってください。そして全国制覇をして私たちどさんこに胸を与えてくださいね。今度は神奈川県の37歳の女性から。神奈川県の37歳の女性、夫が駒大苫小牧の OB で母校を応援できる夫に少し羨ましさを感じつつ夫婦で応援しています。現在夫は病気のため自宅療養中です。駒大苫小牧の皆さん、夫を元気づけるようなはつらつとしたプレーで目いっぱい甲子園を楽しんでください。応援しています。そしてアルプスからもいろんな思いのメッセージをグラウンドに送っています。5点のリード、回は8回に進んできました。さあそして守りについた横浜ですが、一旦マウンドまで行った涌井がベンチに下がってきましたね。そうですね、まあここでピッチャー交代ということでしょうね。あ、今よく投げましたけどね。そうですね、まあ、これはクールダウンと言いますか、ね、投げ終わった後の軽い投球練習をするんだと思うんですが、そしてキャッチャーも今マスクをかぶっているのはキャプテンの村田ではありませんね。1年生の福田がマスクをかぶって、そしてマウンドにはこの涌井に代わって千葉が上がっています。バッテリーが変わりました。また正式に場内アナウンスがありましたらご紹介しますが、まずこの涌井に代わって2人目のピッチャーは千葉です。これは3試合は神奈川大会の成績になります。投球回数は7回、先発が1試合、これはあの神奈川大会の3回戦に先発をしました。まあ、涌井投手は中1日の登板でもう115球に投球数がなっていて、
14安打を打たれての交代ということになりました。そしてキャッチャーはこの甲子園に来てからは毎試合スターティングメンバーでマスクをかぶっている1年生の福田に変わりました。この辺の交代は三塁手も変わっていますのでご紹介しましょう。セカンドの久米に代わってサードに白井が入り、サードを守っていた石川がセカンドに回っています。キャッチャー村田君に代わりまして8番に千葉君に入り、キッチャー脇井君に代わりまして7番に福田君に入り、キャッチャーセカンド久米君に代わりまして9番に白井君に入り、サードの石川君がセカンド以上に代わります。8回の表の小原井苫小牧です。1番からです。これも初球積極打法、ノーアウトランナー1塁、15本目のヒット。決して悪いボールではないと思います。低めに変化球を投げたんだと思いますけどね。1球目からストライクを狙っていきましたよ ね、 そうですね。今ピッチャーが変わったばかりなんですが、確か川中さん、日大三高戦も同点に追いつかれて、ね、でピッチャーが変わって、浅香投手からピッチャーが変わった時にも初球攻撃できました ね、 どんどん、ね、ですからね、ここら辺からもう駒大苫小牧のそのバッティングのね、勢いというのがもう出てきているんでしょうね。そうでしょうね。最初のゲームは2回戦佐世保実業戦は15安打、そして日大三高戦3回戦は11安打、まあ、2試合だけではありますが、チーム打率にすれば4割1分9厘打ってきました。今日も15安打。ファーストは佐藤、横浜5点リードされて守りのリズムも崩れてきました。3番にファースト桑島君、記録はヒット、内野安打と出ましたので16本目のヒット。打順は3番ファーストの桑島です。2年連続の出場とご紹介しました4回目の出場の駒大苫小牧ですが、今出場している選手はほとんど去年甲子園でプレーをした選手です。しかし部員73人いますが、チーム内の競争も非常に激しいチームだそうです。これは好フィールディング、千葉投手アウトを1つ取りました。フォースアウト、ワンアウト1塁2塁。千葉君はね、ここら辺のフィールディングをしっかり練習できてますよね。そうですね、送りバント3番に送りバントを命じましたが失敗です。そして4番レフトの原田です。スターティングメンバーではこの4番の原田だけですね、ヒットが今日ないのは。73人の野球部員がいます。その野球部の4番を打ちます、この原田。緊張感の中で今映った甲田監督は選手の成長に驚くこともあるという、まあ、そういった緊張感の中で力をどんどん伸ばしてきた今年の夏駒大苫小牧。
教育テレビグランドグルメヨーロッパ食材機構はお休みにします。どうぞご了承ください。4番にヒットは出ません。ダブルプレイ、ノーアウトランナー一塁二塁のピンチを切り抜けました。涌井からリリースしました千葉、見事なフィールディングがありました。いやいや今はね、本当に千葉君がねコーナーコーナーを丁寧についたのが成功しましたよね。そうですよね。これから8回の裏5点を追っての攻撃を始める横浜高校に寄せられた応援メッセージを今度はご紹介しましょう。神奈川県の18歳の女性からです。小学生の時玉城君とは同級生でした。ショートを守っている玉城君とは同級生でした。体育の時間や運動会で大活躍だった玉が、まあ、これはニックネームですね、玉が甲子園でも活躍してくれて本当に嬉しいです。ここまで来たら絶対決勝まで行って最高の笑顔を見せてね。甲子園は遠いけどテレビの前で応援しています。続いて神奈川県の37歳の男性からです。私も甲子園を目指した高校球児でした。20年前神奈川大会準々決勝で横浜高校に敗れ悔し涙を流しながら横浜高校の校歌を聞きました。あれから20年、横浜高校の校歌を聞くたびに青春時代を思い出します。今日も勝って校歌をぜひ聞かせてください。皆さんもどうぞご覧のアドレスにメッセージをお寄せください。そのショートの玉城から横浜高校の攻撃が始まります。点差は5点ですが高打順、またセカンド、打球がちょっと今はバウンド変わったようですよね。記録はヒット、イレギュラーだったですね。そうですね、まあ、今日は激しい雨もありました。そして第1試合も終わりました。本当ですね。そしてランナーも走る後もあります。サイクルヒットを打てる林、今度もと思った瞬間、さあノーアウト一塁、5点差がありますが横浜としてはチャンス、3番4番5番を迎えます。2打席目に1、2塁間をゴロで破ったヒットを打っています。その1、2塁間は1塁ランナーがいますので大きく空いています。そしてショートもベース寄りで三遊間も大きく空いています。まあ、横浜高校はここはその石川君長打いりませんので、なんとかつないで、はい、ランナー2人出したいところですよね。はい、一方駒大駒込今日は高田監督は 3,4 人のピッチャーでなんとか横浜打線を抑えていきたいと再三お伝えしますが、そういうふうに話してはいたんですが、もう8回の裏まで来ました。先発の岩田、115球を投球数は超えてきています。そして2試合ともリリーフしました。この岩田をリリーフした鈴木投手がまた投球練習キャッチボールを始めています。打ち上げたが風があります。ファウル。さ
佐世保実業戦、こちらが鈴木投手ですね。さ、2回戦もそして3回戦もリリーフしました。特に3回戦の日大三高戦はロングリリーフ、3回途中からリリーフして見事な投球を見せました鈴木です。ただあーとちょっと逆モーションだった。ショート抜かれてノーアウト一塁二塁。取っていればダブルプレーかなと一瞬思うような当たりには見えたんですが、今はね、その岩田君が投げたボールがですね、外側の厳しいボールだったんですよ。はい、これですね、まずね、ですからそれだけそのショートがね、三遊間方向に一本出たんですね。あー、逆に疲れました。なるほど。ここでピッチャーが変わります。ノーアウト1塁2塁、横浜高校今日初めての連打でピッチャーが変わります。8番ピッチャー鈴木君、岩田投手が映っていますが、もともと継投で勝ってきたチームで、当然今日も継投を考えてゲームに臨んだ駒大苫小牧ですが、8回3分の0、7回3分の0ということになりますかね。はい、これも8回まで投げてきました。岩田に代わって鈴木です。もう岩田君は、ね、よくここまで投げましたよ。ですから高田監督とすればね、どこで変えようかということを、ね、測ってましたけども、今決してそういい当たりではないんですけど、今のヒットで鈴木君に、スイッチということでしょうね。打ち込まれたわけではないけども、なんとなくこのゲームの流れがイレギュラーヒットがあったり、逆モーションのヒットがあったりして、それを察しまして、ちょっとこの岩田から鈴木にリレーしました。十二分に役目を果たしたと思います、今日の先発ピッチャーの岩田です。7回投げ切って8回途中1失点でリリーフは鈴木です。まあ、横浜高校はですね、はい、8回ですからね、まあここは2点ぐらいは欲しいところでしょうね、まずね。でこの鈴木投手はね、はい、今背番号11が見えてますね、はい、岩田君に比べてそのストレートがね、やや速いんですよ。ですからその分だけ同じ左ピッチャーですけども、振り負けないようにしないといけませんね、はい、渡辺監督もその辺は十分バッターは前前も話してましたよね、鈴木投手の方が球は橋本君、4番5番の攻撃、まず4番の橋本です。いい当たりですが、ライトのほとんど正面、わずかに深めの守備、セカンドランナーそのまま、そのままワンアウト一塁二塁。まあ、ライトへの意識、右方向の意識はあったんでしょうかね、狙いはいいんですよ、このファーストストライクからね、思い切ってこれ直球狙いでね、はい、行ったわけですから。そしてタイムリーツーベースヒットを打っている赤堀、それと川中さん、今セカンドランナーは三塁はいけませんか。いや、無理することはありません、はい、ランナーを溜めないといけませんからね、この点差ですから。これも右方向、今度もあー、いい当たりが2本続いた、ライトへ、ツーアウトランナーなし、隙もこの辺はないか、横浜センター相澤君、4番5番がちょっと苦笑いでベンチに戻ってきますね、まあ、ナインからはいい当たりだねっていう、まあ、ジェスチャーを受けていますが、ツーアウトになりました。そして途中からセンターに入っている相澤、今日最初のバッターボックスになりました。1回戦の報徳学園戦はスターティングメンバーでした。この相澤3打数1安打1打点、ちょっと上空がまた風が強くなってきました。気象台の発表では8メートルを超える風ですが、また強い風、少し上空が暗く変わってきました。あ、そのストレートですね。まあ、相澤君はね、はい、単打でいいですから、繋ぐことでしょうね、はい、
今度はどうだ。ワンスリーストライクです。今バットは振ってませんよね。振ってません。さあこの投球7番です。先ほどの回からマスクをかぶっているキャッチャー1年生の福田、この試合は初めてのバッターボックスです。3人のランナー残塁、ノーアウト1塁2塁、2アウト満塁まで行きましたが、この鈴木投手が後続を絶った形になりました。さあ今の投球ですね、1年生の福田初球から打っていったんですが、ちょっとね、まあ決して悪いことではないんですけども、まあもう少しその打ちやすいボールを待っててもよかったかなという気がしますよね。あの神奈川大会では1年生ですが5割2分2厘打ったんですね、この1年生で。甲子園では全てスターティングメンバーでマスクをかぶったんですが、やや甲子園に来て緊張して打力が発揮できないということで、まあ、今日はスターティングメンバー外れた1年生の福田です。その福田がマスクをかぶっています。6対1、5点差でゲームは9回に入っていきます。準々決勝のこの初日、今日は2試合です。第1試合では愛媛の済美高校選抜優勝校ですが、ご覧の通り中京大中京9回サヨナラ勝ちで勝って、まずベスト4進出を決めています。今日はこの2試合だけです。明日も2試合、準々決勝が行われます。山梨の東海大甲府と奈良の天理が第1試合、第2試合東東京修徳と千葉経済大附属高校です。準決勝は明後日です。5番キャッチャーの糸谷です。準決勝の組み合わせも決まっています。あさっての準決勝の第1試合は済美高校と修徳千葉経済大附属の勝者、第2試合がこの両チームの勝ったチームと東海大甲府対天理の勝者です。8回のマウンドから涌井をリリースしました、この3年生の千葉です。ストレートのフォアボール、6番ショート佐々木くん。さあこの6番7番はすごいですからね、まあ、バント構えをしていますが2安打の6番、いいバントでランナーを進め、あっと送球が乱れましたがアウト、ワンアウトランナー2塁です。7点目を狙ってきました。そしてサイクルヒットを打ちました7番バッターが出てきます。セカンドの林です。先制ホームランは2回、タイムリーツーベースヒット、タイムリースリーベースヒット、またタイムリーヒット、今日4打点。苫小牧
北海道のチームがベスト4にも進みますと76年ぶりのことになります。涌井投手と比べるとこの千葉投手の特徴はどういうふうにご覧になってますか。涌井君に比べて球速はないですよね、はい、ですからやはり今投げましたように低めのコントロール、変化球も低めに投げるということでしょうね、はい、投球見てますと非常に8回からもそうですがそういう意識は感じますよね、十分にねそういう意図で投げてます。いい球です。180センチ。横浜のピッチャーはみんな大きいですね。いや体はいいですよね。ですね。ですからね低めにね投げますと角度がありますからね。いやなるほど。今度は変化球。ファウルゾーンにご注意くださいませ。ライナーで取ったと思って戻ったんでしょうかね。今戻りましたねランナーがね。ダイレクトで取ったと思って戻りました。しかし記録はヒットです。5打数5安打、決してね優しいボールじゃないですよ、外側とね厳しいボールなんですけどね、そしてセカンドランナーがレフトがダイレクトで取ったと思って勘違いしたんですね、慌てて戻ってしまいましたが一塁ベースが空いていましたのでこれはもうヒットになります。三遊間抜けていく。さあ今度はセカンドランナーは止まった止めました。連打で満塁のチャンス広がってきました。駒大苫小牧はこのヒットで18本目のヒットチーム。変わってマウンドに先ほどリリーフたピッチャーの鈴木のヒットがチームのヒット18本目。後半のバッテリーも、バッテリーそっくり変わってはいますが、はい、今はこの福田ですが涌井と村田もそうですけど何かこう苦心してきてるんですがなかなかこう抑えきることができない、そんな感じの打線ですよね。斉藤さん言われる通りね厳しいボールコーナーはこうついてね来てるんですけども、それをね上回るスイング、思い切りの良さ、ここら辺でしょうね、今日の準々決勝の第1試合でサヨナラ勝ちした愛媛の済美高校、選抜でもすごいあの打撃のチーム、鋭い金属音で外野の頭を抜けていくという、またそういった打撃とはまた違った意味で、非常にこうなんて言いますかコツコツ積み重ねる18アンダーですよね、そういうイメージですね、また違ったタイプの打撃のチームと言っていいかもしれません。なお今9回の表の攻撃を続けている駒大苫小牧高校、チームのヒットが18本となりましたが、これは今大会第86回の大会の最多タイということになりました。日大三高対 PL 戦で日大三高が18安打を打って以来ですね。その日大三高を3回戦で破った駒大苫小牧高校、まさに同点に追いつかれましたがまた突き放したと打ち勝ったというイメージもありました。そして今日は横浜を5点リード。際どいところ。
先発した涌井投手です。そして8回からリリーフした千葉投手、ツーアウトになりました。番センター今はかなり力のあるところに見えましたね。乗ってましたね。しかも 2-3 になりましてね、厳しいところへ投げましたよ。1番に戻ります。桑原3アウト、9回の守りが終わりました。横浜高校もうこのエースの涌井はマウンドにいません。5点を追って9回最後の攻撃のチャンスを迎えます。駒大苫小牧高校、今大会最多タイの18安打のこの足取りをご覧いただいていますが、ホームランあり、スリーベース、ツーベース、サイクルヒットあり、18安打で6点です。監督の右は小倉部長の顔も見えました。3年ぶり11回目の夏、神奈川最多195校の代表校、私立の横浜高校、アルプスから非常に軽快な独特の横浜高校の応援のメロディーが響いてきます。代打を送ります。この回は打順は8番からですが、代打は尾関。三塁ベースコーチを務めてきました尾関、この夏甲子園初めてのバッターボックス。表情です。いやいや、追い込まれてましたけどね、尾関君。よくスイングしましたよね、インコースのボールですよ。ちょっと本人には失礼かもしれませんが、ストレートはちょっと出ない感じで、くるくるっと回ってましたんでね。よくミートしました、変化球でした。はい、ファーストランナー、尾関君に代わりまして、ワイズミ君。ピンチランナーが出ます。背番号18が見えましたが、2年生のワイズミ、ピンチランナー。そして打順はラストバッターです。途中からサードのポジションに入っている白井、この白井も甲子園で初めてのバッターボックスになります。神奈川大会は4試合で5打数3安打ホームラン1本。
ストレートにやや振り遅れのファールですかね。ただね、これ追い込まれてますからね、白井君、よくついていってますよ。これね、ファールファールでね、スイングしていくとまたタイミング合ってきますよ。はい、追いつきそう。桑原ワンアウト。いや、おっしゃる通りだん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 合ってきて ね一瞬あの一塁側のアルプスがわーっと沸きましたが、ですから、まあ、その最初にね、はい、バッターボックス入ったバッターと思えないぐらいに そうですね、いい振りしてますよね、はい、そして打順は1番に戻ります。ファーストの佐藤です。守る駒大駒小牧は8回途中から先発岩田に代わってこの鈴木、3試合ともこの岩田鈴木のリレー。第1戦2回戦の佐世保実業戦は9回からマウンドに上がりました。そしてこのセカンドのサイクルヒットもありました。サイクルヒットを打ったこのセカンドは林、これも打ち上がった。外野手は風に注意が必要だ。センターに2本外野フライ、続いて2アウト。間合いを取りますバッテリー。そして鈴木は前回の日大三高戦は3回途中からの6回と3分の1を投げるロングリリーフ、3試合連続の登板になりました。あ、これでタイムを取りましたね。守りのタイムをタイムを取るチャンスが、ね、残ってますからいいんでしょうけどまあまあ、ここはもう身長が上にも身長にね、ということでしょう、はい、あと1人だぞという、この顔に選手がね、はい、気持ちを込めて今右手を差し出したような感じでした。野球部ができて初めてのベスト8進出、そしてもう一つ上ベスト4進出までアウトアウトは一つ。北海道のマークが見えました。北海道のチームとしては76年ぶりのベスト4があとアウト一つ。焼き物機構の時間ですが、このまま野球放送を続けます。どうぞご了承ください。力が入りました。今ちょっと三振を取りに行きましたよね、ストレートでね。変化球も非常にいいものがあるんですが、いい感じがあるんですけれども、今日はストレートで三振を作りたい。本当に強気の発言をしていました。試合前そのストレート、試合終了。南北海道代表駒大苫小牧高校、初のベスト4準決勝まで進んできました。北海道のチームとしては昭和3年以来76年ぶり。横浜高校を破りました。
3回戦では日大三高、そしてこの準々決勝は横浜高校、ともに関東で全国優勝の経験を持っているそのチームを破ってのベスト4です。ただいまから駒澤大学附属苫小牧高校の栄誉をたたえ、同校の校歌を演奏して校旗の掲揚を行います。勝利でもあります。三塁側でした。一塁側です。試合が終わった瞬間はアルプスのようなシーンと静まり返りました。しかし今選手たちが挨拶に来ますと大きな拍手で健闘を称えています。最後に大きくメガホンの音が鳴り響き、今もう一度メガホンの音です。一塁側です。甲子園からの放送は3時40分までお伝えいたします。ゲームの途中から涙を浮かべている選手もいました。一塁側の神奈川代表の横浜高校、ベスト4まで進んだ3年ぶりのベスト4進出はなりませんでしたが、報徳学園、そして京都外大西高校、さらには明徳義塾と3試合この甲子園で勝った戦いぶり、まあ、今年もさすが横浜という印象を残して甲子園を去っていきます。さあ、それではこの準々決勝の2試合目、今日の第2試合を振り返っていくことにいたしましょう。南北海道の駒大苫小牧がまずこの7番の林のホームランから攻撃開始というような感じでした。すごいホームランでしたね。何回見てもこのスイング立派ですよね。これが先制のホームラン、涌井投手を捉えました。3回にもこのホームランを打った林のタイムリーツーベースヒットで2対0とリードを奪った駒大苫小牧です。5回には2アウト2塁のチャンスでまたこの林が、これはタイムリースリーベースヒット、まあ、この時点でホームランツーベーススリーベースと、はい、これはねインコースのボールをしっかりね、この肘を掴んで引っ張ったというね、素晴らしいバッティングですよ。ここまででも3打点の活躍。一方、6回の裏横浜、ツーアウト1塁2塁、ツーアウト1塁からこの赤堀のレフトオーバーのタイムリーツーベースヒットでようやく1点を返しますが、その前にスクイズ失敗、ダブルプレーなどもありました。そうなんですね、まあ、その前に1点でも2点でもね、取っとけばまたということだったんでしょうけどね。ようやく1点返した横浜ですが、その直後の7回の表、この林が4打席目レフトにタイムリーヒット、これで4打点、しかもサイクルヒット、この大会史上5人目となりますがサイクルヒットを達成しました。まあ、結局駒大苫小牧高校が18安打の猛攻、サイクルヒットを含めて18安打の猛攻で6対1と神奈川の横浜高校を破りまして、これで野球部ができたのは昭和39年ですが、創部以来初めてベスト4まで進出してきました。
さあまずこれから引き上げていく敗れた横浜高校ですが、川中さん、はい、一昨日の明徳義塾戦がまだ印象に残ってます。そして今日の戦いぶりももちろん印象に残りました、まあね、横浜高校はやはりその終盤でね、はい、2、3点差までもつれ込ませたかったんでしょうね、まあ振り返ってみれば序盤で、そのチャンスがありながら1点2点とね積み重ねができなかったというのがね、悔やまれますよ。そうですね。そしてネット裏から大きな拍手で応えながら駒大苫小牧高校の選手が通路脇に引き上げていきます。いや本当に佐世保実業、日大三高、そしてこの横浜を破っての何かこう勢いに乗っただけではないものも感じました。本当にね、選手一人一人がはつらつとね、自分たちのプレーをこの甲子園で展開している、その結果ということでしょうね。そうですね。まだ準決勝の対戦相手は決まってはいませんが楽しみですね、はい、今日のこの準々決勝の第2試合、川中明さんの解説でお伝えしてきました。川中さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。第1試合、今日は愛媛の済美高校、選抜優勝校ですが、愛知の中京大中京、1対1の同点で9回サヨナラ勝ち。そのサヨナラの場面を VTR でご覧いただきましょう。雨で2回の中断があって9回の裏まで進んできた今日の第1試合でしたが、2アウト1塁2塁から2番の小松選手のサヨナラヒットをご覧いただきましょう。2人のランナーがいました。雨で随分下も緩くなっていました。その雨の中ランナーが2人一斉にスタートして、この当たりが左中間を抜けていきます。記録はシングルヒット、サヨナラヒットで、これで選抜優勝校の愛媛の済美高校がまずベスト4準決勝進出を決めた今日の第1試合のサヨナラのシーンをご覧いただきました。春夏連覇は史上過去5校あります。中京大中京、接戦、惜しくも敗れて準決勝進出はなりませんでした。そしてご覧いただきましたこの第2試合、6対1で南北海道代表の駒大苫小牧高校が初めてベスト4進出を決めています。さあ明日準々決勝の残り2試合が行われまして、あさって準決勝が行われます。明日行われます東海大甲府と天理の第1試合、第2試合が修徳と千葉経済大附属高校、ご覧の通り済美、そして駒大苫小牧高校と対戦することになっています。明日の試合、第1試合はご覧の通り山梨と奈良の対戦、そして東東京と千葉の対戦となっています。明日の放送予定、総合テレビ10時から、衛星第2も10時から、ラジオ第1放送9時55分からお伝えします。明日の準々決勝残り2試合の放送もどうぞお楽しみに。それでは甲子園からこの辺でお別れします。さようなら。